グループリオン期生マスタード担当のナナです。よろしくお願いします。スタート。はい、グループリオン期生オーロラソース担当のナナです。よろしくお願いします。スタート。はい、グループリオン期生わさび担当のキーナです。よろしくお願いします。キーナー。はい、6期生のゆかり担当キョピです。お願いします。キョピー。はい、6期生でみんなお揃いで着ているのですが、今回一夜限りであの担当カラーをねみんなで決めて、あの可愛い食材とカラー組み合わせて考えてみました。あのぜひお名前と一致させて覚えて帰っていってください。そして今回みんなね、あの野外ステージ初めてということで、すごいドキドキワクワクしている状態で今ここに立っています。で平日の夜ということでね、あの仕事終わりの方も多いと思います。お疲れ様です。いい一日にできるように私たちも笑顔をたくさん届けたいと思うので、あの楽しんでいて帰ってください。ということで次お送りする2曲は、マスタードと、オーロラソースとわさびの3人で送らせていただきます。まず1曲目が HKT48 さんの早送りカレンダー、2曲目がラブポッチさんのラブドッチを披露させていただきます。プロジェクトステージボリューム3終演後のお礼メッセージになります。出演されました5人の方々です。セットリスト4曲になります。タイムテーブルになりますが、プルプリさんは鳥から5番目の出演を予定されていらっしゃいました。ブループリンシパルブループリーさんのプロジェクトステージボリューム3に関する詳細内容になります。10月5日ブループリーさんの4人はフレッシュ大会2日目に出場されます。